行かせるとは。大会が終わったらあいつら全員破壊してやる。怪我しないようにおとなしくしてな。また修行を始めたんだ。18号さんに負けない自信だってある。お前たちくだらない喧嘩してる場合か。賞金を使ってクリリンにプレゼントを買うんだ。今の破壊はなかなか良かった。